総工費も200億以上かけて愛知県と岐阜県がやっと作ったという悲願の橋でもあるので、立派な橋になっているかなと思います。30年かかった原因っていろいろあるんですけども、その一つとしてですね、この付近でイタセンパラっていう希少種の淡水魚がいてですね、それを守らないといけないということでなかなか建設が進められなかったんですけども、イタセンパラをここから避難させることで、それでようやく建設にこぎつけたと。でこの新納病橋のように新しく開通する道もあればですね、その裏でひっそりと引退していく昔からの道というのもあって、今日は使われなくなる方の道を巡りたいと思っています。これが先ほどの新納病橋の旧ルートになるので、それでいつでも人が通れるようになってます。ここ車ではもうちょっとさっきゲートがあったんで来れないんですけど、歩行者しか来れない場所にはなるんですけど、いよいよ目的が見えてきました。見るからに橋は何もないんですけど、これが新納病橋の昔のルートです。いわゆるここが渡し船です。ここがこの木曽川で今唯一残る最後の渡し船ですね。3月末で廃止になる可能性が非常に高いというふうに言われているので、県道の渡し船がある間にぜひ渡っておきたいと思います。これからちょっとその船を呼びたいと思います。これをですね回すとこの旗が上がるんですよ。でこれを旗が上がったのを向こう岸から見てこっちに来てくれるはずです。なんかエンジン音がし始めました。そういう440年前からここで渡し船があったので、当時っていうのはそういう大名行列なんかもここを通ってたわけですよ。大名が通る時だけですね、対岸からこっちの岸まで全部船を並べて船橋を作ってたと。来ました来ました。じゃあすみません、お世話になります。お世話になります。こうやって橋じゃなくて船で行くっていうのがいいんですけど、これももう間もなくなくなるかもしれない。対岸に用事がある人に乗ってもらいたいっていうのが前提なので、行ってすぐ帰るっていうのは基本的にはちょっと良くない。あちらで、何か用事を済ませてから、いよいよ着きますね。ありがとうございます。ありがとうございました。次に乗る人が来るまで係留するんですね。なかなか大変ですね。すいません、申し訳ないです。お邪魔します。すいません。じゃあここで。ここから見えるんですよ、あそこにね。わかります？ちょっとへこんだところ。これ分かりにくいですね。これ、あれをここから目視で、あれを上がってるのを見たら、低いところに白いのが下ありますね、ありますね。あれが横に看板があって、こうぐっとずれるんですよ。そうするとずれたなって上がったなって、ちょっとうとうとっとするとね。古い時の写真。そうですね。船も木造の船だ。木造船の時代もあったわけですね。そう。この昔っていうのはこういう自転車とかバイクも行けたんですか？あとリヤカーとかね、このへさきに突っ込んでリヤカー乗せる。そうですか。
あ、歌があるんですね。中野の私っていう歌がありますね。これは伊勢神宮のご神木のご神木。ご神木も船で。木をね川で当時はダムがないんではい。ザーッとここから桑名までザーッと、はい。でここにちょっと寄って休憩してっていうところの写真だと思うんですけど。今回この親王病足でその中の私も亡くなるという形ですね。私岐阜県民なので、対岸の岐阜県民なんですけど、県内にも170以上昔は渡し船があったのが、今もうここ入れて2カ所しかですね。そうなんです。お紅とこことしかないそうですので、だからここが廃止されるとあと1カ所だけになっちゃう。私が必要かって言われると多分あまり必要ないんですよね。今もうほとんど観光でその今の私使ってるだけで。子供の頃乗られたって方がねたまに来られますね。もう最後だって聞いてきましたとか。一箇所だけでもせめそうですね。て残してくれてもいいかもしれないんですけどね。この目の前に橋が見えてきてるんですけど、これは寺津橋。まっすぐ行く道っていうのは何の変哲もない普通の道に見えるんですけど、左を見るとこのさらに寺津橋よりも古い旧寺津橋なんですね。見るからにちょっとおかしいじゃないですか。で見ていただきたいのはこの旧寺津橋。これはなかなか他に例を見ない変わった橋だと思います。そこで橋がまず一旦ブチ切れてるんですよね。自分も実はよく分かってないんですけど、この真ん中ですよね。橋から降りてさらに下にこの川に沿ってこうクロスするようにして違う橋があるっていう、まあ橋って言っていいのかどうかあれですけどね。こっちは本当にギリギリまで。ここまでギリギリまで前まで行けますね。これも入江って書いてありますね。だからどっかこの先でどっかで行き止まりになるんでしょうね。こっちは寺津橋って書いてありますね。多分この欄干の形を見ると川に対して平行になってる橋みたいなやつの方が新しいようには見えますね。あ、このそうなんですか。昔の上にある寺津橋の欄干の方が古いように見えて、だからこの橋を作った後に下に行く道を作ったんじゃないかなと。ちょっと歩いてる人がいるので、ちょっとそうですね聞いてみましょう。今の寺津橋の左の方に古い寺津橋があると思うんです。ある。で残っとるね。残ってますよね。真ん中がないんですけど、これ通らんようにやってたもんね。あれみんなじゃあがあそこへ通らんように。危ない。はいこれあそこ止めたから行けんように。あれは何か災害で落ちたわけではなくて、意図的に人が行かないように多分落としたんですか止めね。ただろ。橋の途中から下に降りる階段があってすごく気になってまして。ごめん知らん。あ、そうですね。こんなん知らんよね。えこんなん不思議がなんで見えじゃん。いやいやくればね。寿司屋さんが営業開始しましたね。お客さんじゃなくて申し訳ないんですけど、この先にある寺津橋のことを調べてまして、まあ一応魚釣り公園みたいにはなってんだけど、あ、そうですか。だけどね、この下がね全部カキ殻なんですよ。だから意外と釣れないの。昔僕らの時はよく釣ってたんだけど、この辺ハゼがいっぱい釣れてね。ほんで小学校とかでハゼ釣り大会があったりしたんだけど、今はやってないですけど。一発でわかりましたね。
その道のできる前はもう道がなかったのよ。僕らのもっと先代の人たちが学校行くのに船で行っとった。それを渡あー船で。ってそうだから嵐になると急行その子たちああそうか。渡し船がここもあったんですね。